赤のグローブが山脇翼22歳。今回の試合は再起戦になります。そして松葉桃也まだ19歳。120戦以上のアマチュア戦歴、6ヶ月ぶりの強化試合です。さあ第1ラウンドが始まりました。青のグローブが松葉桃也、早速ローキックを放っていったのが山脇。さあ距離探りながら、膝を見せながらジャブで山脇、少しバックステップを見せながらインローキックを放っていきます松葉。さあストレート、これジャブでちょっと距離を確認しながらというところ、ローキックにはローキックを合わせていきます。左のミドル山脇。さあお互いにオーソドックススタイルになります。右のローキック、そこに対してワンツーから左のミドル山脇です。さあ少しジャブで距離感をというところから山脇、今度はミドルローキック、ワンツー踏み込んできました松葉です。そして右のミドルキック、ミドルに対してストレートを合わせていきました松葉。そして左の今度はジャブ、ダブルのジャブから松葉詰めていく。さあロープを背負わせます松葉。ただそこから山脇も前に出ながらミドルに対しては左のストレート山脇、ジャブに対してしっかりと松葉見えてますね。左のジャブから右ボディ、そして連打だ。ロープを背負うような形、少しコーナーに追い込まれてきました山脇。左のミドルキック松葉、フックを見せます松葉。しっかり頭を振りながらパンチを打ってるんで、返しの山脇のパンチをかわしてますね。はい、しっかりそのあたりを見せてきた。ローキックから左のストレート松葉、右ストレート、しっかりとこう伺いながらというのが松葉の方です。今度は前蹴り山脇、あボディ打ちから上下に散らしていきます。そしてこの2人が絡まってしまいました。山脇の相手の攻撃をしっかり見てますね。はい、パンチの軌道とかを今のうちインプットしてもらったんですが、さあここエディオンアリーナ大阪での戦い、山脇3年3ヶ月前にもこのエディオンアリーナ大阪でも戦っています。ミドルキックからパンチにつなげる松葉。ここは左のインローに対してストレートを松葉が合わせていく。前蹴り、さらに左のオーバーハンド松葉です。踏み込んでの右のストレート松葉。ここはローキック、カーフキックを放っていきます松葉。そして左のフック、右のローに対してストレートを踏み込んできましたのは松葉。これ松葉の方がしっかりと山脇のローに対して合わせてきますね。そうですね、あんま体流れましたからね、はい、カーフで。さあローキックに対してここもまたパンチで合わせてくる松葉。左のフックから踏み込んで右、そして左のミドルキック松葉。さあ今度はリング中央を取ったのは山脇の方、じわりじわりと前に圧力をかけていくんですが、さあ残りが第1ラウンドは20秒です。ワンツーに対して右ストレート松葉、左の伺いながらまたここ今度はインローに対して踏み込んでストレート、少しぐらついた、逆にカウントだ。右ストレートを打ち落とし、これデスネーに見えました山脇だったんですが、右のストレート松葉見えてない、見えてなかったですね。さあそして第1ラウンド終了です。この第1ラウンド終了間際に山脇右のストレートでダウンを取っています。さあこの第1ラウンドの印象ですが、佐藤さんどうですか。これ松葉がこういうパンチでこうやっていってるところを山脇ずっと前半見てて、はい、こうタイミングを見計らっていたような気がしますね。これいいタイミング打ち下ろしで、はい、そうですね、力全然入ってないと思うとスッと出したやつですね。相手見えていないから聞いてしまう。下がったところから相手がローキックを蹴ろうとしたところですね。さあ山脇が所属している K1 ジム心斎橋チームバードにはバンタム級王者の黒田東馬選手がいます。この後登場してまいります。山脇は小学6年生の時にお兄さんの海人さんの影響で格闘技を始めました。2020年の4月4日カオス10 K1 選抜対格闘代理戦争が山脇にとってのプロデビュー戦となりました。さあ第2ラウンドです。まずはグローブを合わせて左のインロー松葉、そこに対して同じく山脇の方もインローから入ってきました。さあ一つステップを踏んで今度はカーフキックを見ている松葉。インド、そしてローキックと今度は足技中心で松葉、そこから左フック、その後のこれ3発目というのが松葉非常に早いですね。そしてローキック、そこに山脇もパンチを合わせていきます。
ローキック、山脇、そこに対してワンツー踏み込んできたのは松葉の方、左のミドルキック、肩口へ、また右のストレートを合わせてきます。松葉、松葉の右のローキック、ここはカーフへ、左のストレート、ここはガード、右のストレート、そこに対してまたカウンターです。松葉、左のミドルキック、右ローキック、左のオーバーハンド、松葉、あ、これもしっかり松葉見えた、アッパー、左のストレートは山脇、ジャブから左のミドルキック、そして今度はインロー、山脇です。一つジャブ、そこに踏み込んできて、今度はボディへのストレートです。松葉、あっと、さあお互いリング中央、右のローキック、山脇、さあ先に佐藤さん、仕掛けていくのは山脇の方だと思うんですけど、その後のカウンターというのはまずは非常に速いですね。そうですね、ちょっと今後頭部から落ちたかな。タイムストップがかかります。松葉、直近の試合というのは今年7月22日クラッシュの151なんですが、わずか1ラウンド10秒、ユート選手に左のフックでノックアウト、瞬殺をされました。1ラウンドわずか10秒というのはこれ大きなニュースにもなりました。このユートはプロボクシングの第42代の日本ライト級王者なんですが、10月21日のクラッシュのフライ級タイトルマッチで大鹿陶器を破って王者になったというユート、その大鹿陶器に松葉もそして山脇も過去に敗れています。松葉は2022年去年の K-1 甲子園決勝で大鹿と対戦しました。組んだ状態からの投げということで松葉桃也の方に注意が与えられています。さあ再開になります。左のミドルキック、山脇、肩口へというキックになります。山脇もずっと冷静だったんですけど、ちょっと向きになるかもしれない。一つ第一ラウンドにダウンを奪っているのは山脇の方、さあ手数としては松葉の方が上回っていた。さあロープを背負わせる、左の前蹴り、山脇、そこに対してワンツー、そこに対して左のオーバーハンドを組むことになります。松葉も1ラウンド目からコツコツとカーフキック取れているので、もうラウンド後半になってくると山脇の左足もね、だいぶダメージ溜まってくると思います。今度は山脇の方がジャブからキックで前に出てきましたが、左にフック、そこからバックハンドブロー、今日初めてバックハンドブローを見せてきました山脇、ジャブから左のミドル、山脇、さあ第2ラウンド残り30秒になりました。さあ佐藤さん、はい、これどちらのペースと言えますか。まあダウン取っている山脇がポイントとしてはリードしてるんですけど、はい、松葉もね今圧力かけてるのは松葉ですね。さあその松葉に対して、あ、これ左に入った、ワンツースリー、左のストレートで返していく山脇、ここは肘と肘絡まっていく、ここは松葉の方が一瞬を見逃しませんでした。さあここで第2ラウンドが終了になります。これ第2ラウンドと終盤にかけて一つ山が生まれましたね。そうですね、このお互いちょっと気持ち入ってくる、はい、場面ありましたね。さあこうなってくると第1ラウンドでダウン奪った山脇、そして手数の上ではトータル松葉という中になりますが、第3ラウンド勝敗のポイントというのは佐藤さんどのあたりになりそうですか。まあ松葉がダウン取るなり KO するなりしに行くんちゃう、山脇はこのままリードを守るのか、はい、それともこのカウンター合わせに行って、ダウン取るなり KO を狙っていくなりするのか、はい、松葉が注意を取られたそのタイムストップの後、佐藤さんの口からは山脇少し焦りが見えるというような話、焦りというか、まあ、ちょっとこう向きにね、おいおいってちょっとやりすぎじゃないのかなみたいな感じの感情は見えましたね、はい、さあ今年6月にお子さんが生まれてパパになっています。かっこいいパパの姿を見せなくてはいけないんです山脇翼。さあファイナルの第3ラウンドが始まりました。お互い至近距離からここはパンチがクロスする、左のミドルキック、左のフック、そこに対してはストレート返していきます山脇、
でもこういうところのボディバランスの良さも、あのやっぱ転ぶよりも転ばない方が疲れないですから、はい、飛び膝、少しこの蹴り足を掴んでしまいました松葉です。そこから一気にワンツー、山脇これは近距離からブレイクが変わります。インロー、ここは届かず、踏み込んで左ワンツー、さあ左フック、松葉そこに対しては山脇もフックで返していきます。次はローキックに対して速いカウンターを見せていくのは山脇。山脇にホールディングがありました、注意が与えられています。さあ一つリードジャブからという形勢になります。まずは2段の飛び、少し低空飛行にはなりましたが、こういった技も見せてきます松葉。さあステップから左のストレートで入っているリード、ローキックを見せます松葉。膝に対して左のフック、ストレート、そしてもう一発左のストレートとワンツー放っていきました山脇です。さあ残り1分半ですよ、松葉どこまでね、さあ守るか折り返し、さあ距離離れたところから膝を見せ、そしてストレートを見せという松葉。ここはリードジャブ、左のインノーは山脇、前に出てくる松葉に対して山脇もストレート合わせていた、ロープ背負わせた左のフックから山脇は冷静に見てますよ。第1ラウンド終盤でのダウンを奪った時もこういった少し押されるような展開から一つ右のストレートがありました。山脇も投げてしまいます。今日この辺りは松葉に合わせるとあるんですか。まあ、ここの人は結構練習の流れとかもあるかもしれないです、ね。さあ50秒です、残り、はい、さあ残る全ての力を振り絞っていきたい。左のオーバーハンドが空を切った松葉、右のローキック松葉が行く、おー松葉いいタイミングだね。さあ起き上がる山脇、前蹴り少し下がりながら、ここはお互いのストレートが交錯をしていきます。さあ残りが間もなく20秒です。さあ残る全ての力、佐藤さん、最後出し切ってほしいですね。踏み込んできた松葉、さあここでタイムストップがかかります。まあ、先ほども試合の最後ホールディングがあって注意を与えられたんですが、今度は警告となりました。さあ残り第3ラウンドもあとわずかというところ、さあここで3分3ラウンドが終了しました。さあホールディング2度目ということで、山脇の方は注意の後警告というような形、ただ第1ラウンドダウンを奪っている右のストレートでした、山脇でした。佐藤義弘さん、はい、さあこの勝敗どのように分析されますか。まあ、あの勝敗は1ラウンド目のダウンのポイントを守った山脇、はい、判定結果をお知らせいたします。ジョッジ西村29対28、1ポイント差、赤山脇1人目、山脇が取ります。ジョッジ豊永29対28、赤山木、ジャッジ中野、2人目も山木、30対28、赤山木、以上判定3対0をもちまして勝者赤コーナー、29対28、そして1人30対28、2ポイント差、判定3対0、山脇翼が勝利をしました。さあ山脇、2年5ヶ月ぶりの勝利はパパになってからの、これが嬉しい初勝利、試合前の宣言通りかっこいいパパの姿を見せました。山脇選手にはトロフィーが贈られます。
選手退場。